あの時の敵の多さにはさすがの弾もぶったまげたが、一気にぶっ飛ばしてやったんだ。さすがタマコさん、すっげー。あら、楽しそうね。何の話？タマコ先輩の武勇伝を聞いていたんです。キャンプの話から戦闘の話までいろいろあってすごいんですよ。面白そうね。私も聞かせてもらっていいかしら？もちろんだ。武勇伝ならタマに任せたまえ。で、次は何の話が聞きたい？じゃあ木の上に秘密基地を作った時のお話はどうでしょう？あの話な。木の上の秘密基地？そのお話ぜひ聞かせてください。いや、まあそれもいいけど、他にももっと楽しい話があるんだぞ。例えば知られては都合の悪い話なの？いや、そういうわけじゃないんだが。木の上の秘密基地って今もまだあるんですか？あるならぜひ連れて行ってほしいです。いや、それはさすがに。実はその作ってすぐに崩落しちゃったんだ。なんでまた？さては、建物の基礎の部分をちゃんと作らなかったんじゃないかしら。なんでそれを？まさかメブ見てたのか？図星だったようね。木の上のような不安定な場所に小屋を建てるには何はなくとも基礎が重要。素人は目につく壁や屋根の作業にばかり夢中になりがちだから、そうじゃないかと思ったのよ。ちなみにその秘密基地、基礎や壁の素材には何を用いたの？安易にその辺にある木材なんかを組み合わせると、湿度が変化した時に建物に歪みが生じて。地雷踏んだ！せっかくの武勇伝タイムが。なんだか聞いているのが気の毒になってきたわね。バレないようにおいとましようか。そう。私たちも作ってみたいよな。銀、芽吹さんの話聞いていたでしょ。そんなの素人が作るのは危ないわ。大丈夫だって。失敗は成功の母。危なくないのを作ればいいんだよ。そうそう、タマコ先輩が私たちの夢の犠牲になってくれたんよ。合唱！もう二人とも。さあ、タマコ先輩の失敗もしっかり弔ったことだし、私たちの秘密基地作り始めるぞ。ああ、銀、そのっちも待ってちょうだい。まったく。何はなくとも場所探しからだよな。裏山の向こうの森の中なんてどうだ？いい場所ありそう。早速行ってみよう。そのっち、待って。あれ、三人揃ってお出かけ？ずいぶん楽しそうね。どこへ行くの？えへへ、それはですね、秘密です。そうだ、隅のやつ思ってたより乗り気じゃないか。そうだね、なんだかんだで私たちよりノリノリだよね。秘密って言われちゃうと気になる。私たち秘密はちゃんと守るわ。だから教えてくれない？いいえ、たとえお二人だとしてもこればっかりは。ねえねえ、そのち、私と私の間柄だよね。いくら私といえどこれは鉄の掟。口外するわけにはいかないよ。そこまでして友との誓いを果たすのか。ならばそのち、私はいつまでもそんな君を見守ろう。もしも君が困った時にはいつだって私がついてる。そのことを忘れないでほしいよ。その子先輩、ガシ！東郷さんたちついてきてないよな？
大丈夫よ、遠くから見守るって約束してくれたじゃない。それにしてもワッシーが乗り気になってくれて嬉しいよ。そりゃそうだろう。秘密基地って言葉を聞いてワクワクしない小学生なんていないもんな。私はただ二人だけだと危険な場所を選びそうだから心配でついてきただけよ。あ、見て、あっちの小川に吊り橋がかかってる。橋の下なら雨もしのげるし、いい基地が作れるんじゃないか。ダメよ、橋の下なんて川が増水したら危険だわ。そっか。じゃあ、あっちの洞窟はどうかな。おー、岩に囲まれていかにも秘密基地って感じだな。ここも安全性は確保できないわね。万が一崩落事故でも起きてしまったら。ここもダメか。どこか安全でちょうどいい秘密基地ないかな。そんなに簡単に見つかっては秘密基地にならないわ。はっ、おい、二人ともこっち来て。ん、どうしたんだその子。見て、この草むらの向こうに。あ、廃屋が。すっげえ、まさに秘密基地。ボロってほどでもないし、岩の下でも川のそばでもないから安全性は問題なしだよな。確かに大丈夫そうだけど。じゃあ決定、ここを私たちの秘密基地にしよう。まさかこんな理想的な場所が見つかるなんてな。でかしたその子。それほどでも。じゃあ早速中に入ってみようか。待って、ダメよ、きっと誰かの所有物なんだから。でも絶対何年も放置されてるやつだろう。これ、私たちが綺麗に掃除をすれば持ち主さんも喜んでくれるんじゃないかな。そんな優しい人が相手ならいいけれど、万が一のことがあったら。その時は一生懸命謝って綺麗に掃除して返せばいいだろう。やっぱりダメよ、事後報告なんて。使うならちゃんと許可を取らなきゃ。だって持ち主が誰かなんてわかんないだろ。大丈夫、ちょっと使うくらいバレないって。私は反対だわ、他の場所を探しましょう。でも他の場所だって誰かの持ち物かもしれないだろ。話が堂々巡りになっているわね。とにかく勝手に入るなんて私は反対よ。それを言うなら、この森だって誰かの土地だろ。私たちも勝手に入っちゃってるぞ。あ、そういえば森の所有者なんて気にしたことがなかったわ。じゃあこの小屋だって問題なしだろな、その子。って、あれ、その子は。そういえばさっきからいないわね。どこに行ったのかしら。ごめんごめん、お待たせ。電話してみたら許可取れたよ。許可って何のこと。この廃屋に入る許可だよ。この森は大社が管理してる場所だから、なんとかならないか園子先輩に相談してみたんよ。そしたら園子先輩が大社の偉い人にゴニョゴニョしてくれて、この建物も森も勇者部がまるっと使っていいことになったんよ。すっげえ、さすがは園子&園子さん。てなわけでワッシー、安心して入っていいよ。ってあれ、ワッシーがいない。どこ行っちゃったんだよ。ああ、もう中に入ってる。二人とも早く来て、中は思っていた以上に広いわよ。なんだよ、がぜんやる気になっちゃって。許可が降りたからには安心して楽しめるわ。さあ改装の計画を立てましょう。よし、道具も資材も持ってきたし、いよいよリフォーム開始だな。まずは小屋の周りの草刈りから始めましょうか。あいあいさー。
おりゃおりゃ。わあ、みのさん草刈り上手だね。歌野さんに教えてもらった農業の技がこんなところで役立つなんてな。基地の周辺はすっかり綺麗になったわね。じゃあ次は屋根や外壁の補修をしましょうか。よっしゃ。うわ、トタンが剥がれてる。きっちり直さないと雨漏りしそうだな。銀、落ちないように気をつけてね。一人で大丈夫？私たちも一緒に登ろうか。3人も乗っかったら屋根が崩れちゃうよ。お前たちは壁の補修を続けてくれ。了解。なるべく隙間風が入らないようにしっかり目張りをしていきましょう。うん、それにしてもワクワクするね。私たちの秘密基地、秘密の秘密の秘密基地。よし、屋根も壁もバッチリ補修できたし、次はいよいよ中の掃除だな。すごいホコリですな。掃除機持ってくればよかったな。掃除機があっても電源がないわ。こういう時こそ日本古来の掃除方法、はたきと雑巾があればきれいになるわ。掃除の基本は上から下へ。きれいにはたきをかけましょう。キュッキュッキュー、雑巾で上から下までピッカピカ。雑巾がもうこんなに真っ黒に。小川で水を汲んできたからこれできれいに洗ってね。はーい。パッタパッタパッタ、キュッキュッキュー。見違えるほど綺麗になったわね。うんうん、まだ家具も飾りもないけど、これからちょっとずつ私たちの好きなものをいっぱい増やしていこうな。うん、私たちの秘密基地か。秘密の共有、恋の始まりなんよ。恋？私はそんな気持ちで頑張ったわけじゃ。おい、すみ、何照れてんだよ。私はスミとソノコのこと好きだぜ。もう銀までからかわないで。良いではないか。私たち3人の愛の秘密基地。あわわわ、恋愛小説のタイトルみたい。創作意欲がムクムクと。決めた、私ここを第二書斎にするんよ。お、いいな。じゃあ私はここを第二遊び部屋にする。なら私は第二茶室にしようかしら。夢が膨らむな。秘密基地って最高。よいしょよいしょ。いい、その大きな袋何が入ってるの？みんなで遊ぼうと思っていろんなボードゲーム持ってきたんだ。私は新作のアイデアをまとめるためにノートをいっぱい持ってきたんよ。一気に賑やかになりそうね。あら、基地の前に誰かいるわね。作業着姿の大人と後ろ姿で見えないけど、誰かが喋ってるみたいだな。なんだろう、もしかして招かれざる客。今中に入るのは危険かもしれないわね。草むらに隠れて様子を伺いましょう。了解。ちー、なんだか話し込んでるみたいだね。あら、あの人の作業着、三州市って刺繍が入っているわね。市役所の職員さんかしら。もしかして勝手に使ってるのがバレて叱りに来たんじゃ。大社に許可もらってるのに。 あれ、あの大人と喋ってる相手ってしずくさんじゃ。本当だ、なんでしずく先輩が。基地のことは誰にも喋ってないわよね。うんうん、その子先輩も秘密にしとくねって言ってくれたし。じゃあなんでしずくさんと市役所の人が。
このまま黙って見ていても謎は解けないわ。直接事情を聞きに行きましょう。そうだな、私たちの秘密基地を守るのは私たちだ。あの、しずくさん、わしを、ミノアとノギモ、なんで？あ、いや、こっちのセリフですよ。しずくさん、秘密基地のことを誰から聞いたんです？秘密基地？ここが？誰の？あれれ、知ってて来たんじゃないんですか？散歩してたら、小屋を見つけて、見てたらこの人が。こんな森の中に女の子が一人でいたものだから迷子かと思って声をかけていたの。そうでしたか。でもなんで市役所の人がここに？私たち勝手に使ってたわけじゃ。ええ、お話は大社の方から聞いているわ。驚かせてしまったみたいでごめんなさいね。今日は近くの小川の水質調査のために森に入っていたんだけど、迷子じゃないみたいで安心したわ。じゃあ私は行くわね。夜道は暗くなるからみんなも日暮れ前には帰るのよ。はーい。じゃあ私も行くね。え、帰っちゃうんですか？だって秘密基地なんでしょ。私が入ったら秘密じゃなくなっちゃう。固いこと言わないで一緒に遊んでいきませんか？いいの？もちろんですよ。これも何かの縁ってことで。本当にいいの？遠慮なんていりませんよ。我ら真珠館同盟、仲間じゃないですか。知ってしまったからには秘密を共有してもらわないといけませんし。そっか、じゃあお邪魔しようかな。そう来なくちゃ。秘密基地に初めてのお客さん入りまーす。さあ、しずくさん、中へどうぞ。おお、すごく綺麗。みんなでお掃除頑張ったんですよ。パタパタキュッキュッって。さあ、お菓子と飲み物を持ってきましたから、まずは乾杯しましょう。そんなものまで。ごほん。では私が乾杯の温度を。私たちの秘密基地に乾杯。んー、秘密基地で食べるお菓子の味は格別ですな。いつものポテチが5倍くらい秘密っぽい味するもんな。秘密っぽい味って雰囲気ですよ。雰囲気。でもこの楽しさ、私たちだけの秘密にするのはもったいない気がしてきたな。じゃあじゃあ、勇者部のみんなを順番に招待してみるのはどうかな。それだと秘密にならないわ。でもみんなと一緒の方が楽しいわよね。なら今日からここは私たちの秘密基地改め勇者部の秘密基地ってことでどうだ？賛成。なあ、今外からなんか音がしなかったか？なんだろう、もしかして今度こそ招かれざる客？とりあえず気配を消して立ち去ってくれるのを待ちましょう。あれ、誰もいないのかな。さっきまで声がしていたようだけど。この声は。あ、しずくさん、扉を開けては。東郷さんに園子さん。驚かせてごめんね。気になって様子見に来ちゃった。その子が許可を取るときに、その子さんにはバレてたんだもんな。楽しそうな様子も確認できたことだし、私たちはおいとましましょうか。そうだね。あ、これ差し入れのシュークリーム、みんなで食べてね。ちょっと待ってください。お二人もせっかくだから一緒に。いいの？秘密基地なのに。秘密、
知られたからには共犯になってもらう。なるほど、それもそうね。では遠慮なく。それじゃあ改めまして、私たちの秘密基地に乾杯。